かもなんか辰巳戦没碑、戦没碑がありますね。ちょっとお参りしていきましょうか。さあお参りしてきましたけどね、まあまあ歴史はですね、明治4年ってなってますから、あ、じゃあ明治41年かね、そうですね、1月からね、そうですね、歴史で言ったら今から行くね、大大和神社さんはかなり歴史のある、神社になりますんでね、なして大和の国の大和のね由来になっているようなね、神社ですから、このね茂みがね、この茂みが丸とね大和さんになってくるはずですよ。大和さんね、あのね境内というかね参道がめちゃくちゃ長くてですね、実は、またその説明しますけど、多分この先ぐらいに境内があるんですよ。でね、ぐーっとこれなんか森がずっと続いてるでしょ、あの先っくぼがあの別の動画であの結婚式挙げさせてもらってたところですね。はい、そうなんです。あそこに鳥居がね映ってると思うんですけどね、この鳥居の場所からずーっとね歩いてきたところにあるっていうのでね、まあ後で一回歩きますけどね、ちょっと日陰に入ると涼しい風が、あ、そこが境内だ、うん、そうそう、さすがにね来たことあるんでなんとなくわかります。なんかさせてもらいます。ちょっとぬかるんでますけどね、雨が降ってたんで、よいしょ、いいタイミングで来れました。こっちが、あそこか。はいはい。お、あ、なんかあざあざな今。なんでしょう。さあ、ということで、これに流れ行きもね、こっち行って書いてありますけどね、500メートルだったんですね。この先ね、洗えるのかな、あ、いい言葉書いてますね。一線で何だった、あ、今日、やっぱり水はしばらく、あれですね。うん、こちらの方は、はい。SA7 竹熊野江さんと、大大和さん、大和月参りとか、地元だとそうなりますよね。ね、私らだとどうしてもね、1日参りって、1日もでも、1日もでは、一宮だったらどこもあるのか。ね。まあ、お伊勢参りかね。って、できるだけです。熊野はなかなか聞きにくいですけどね。一回この企画でも行きたいですけどね。さあ、ということで、大山とさんで、よし。社屋上はこっちです。ね。あと、神社国慶用とかね、ありますよ。ちゃんとあります。ね、もう、あの、ここにも出てますよね。もう、千回のとゆかりの神社ってことでね。当然、ゆかりのものがいろいろとありますのでね。それはまたちょっと、おいおいやっていきたいと思います。とりあえずね、中参拝していきましょう。こっちが本殿ですね。よいしょ。真ん中から、ね、端の方。だからもうちょっと取ったらあかんと思いますので、この辺で見ときますけどね。残念。本当はね、ここに新海大和のね、展示室があって、結構ね、いろんな資料がね、まあ、それ大和ミュージアムとかとはまた違いますけど、あの結構あのオリジナルな、ね、資料があるんでね、結構ね見応えあるんですけどね、すみません、残念ながらやはりコロナウイルスの影響で、ちょっと透明休暇ということで、またこれは改めてやっていきましょう。それは完全に閉まったわけではないですからね、まあ、また落ち着いたらですけど、これまあ年単位でかかりそうですからね、まあ、それまでの間に何回か来ると思います。まあ、あの他の神社と違ってね、正直天理市なんでね、三重県から来やすいんですよね。ここ本当に名阪国道からスッと降りたら来れますんでね、意外とね、お伊勢さんよりか近いっていうことはないですけど、お伊勢さんからとそんなに離れてるかって言ったらそんなに離れてないですよ。意外と名阪国道スッと行って伊勢道でずっと結構奥まで行かないといけませんからね、うん、電車で行くのがやったらお伊勢さんの方がそれダントツで楽です。ということで、まあ、いろいろというかりのね、ちょっと詰まってるところもありました。こんな感じでね、ここにちゃんと、戦艦に、や、大山と神社、戦艦山とゆかりの神社ですとか書いてあります。もうね、正真正銘ゆかりがありますということで、戦艦山とね、大山と神社の古墳殿が祀られています。これ有名なことですね。そうです。そう、あのね、よく出てくる、あの、
これとこれ大和神社。これ意外と漢字だけで書いてあることが多いんで、これで大和神社と呼んでしまってる方も多いかもしれませんね。これ大和神社なんですよと。で、はい、ちょっとこれはまあ有名です。万葉集の、に、大和神社の神々に公開安全の祈願に参加して、遣唐使が派遣されたとあります。で、それも、万葉集のね、この時代から、もう、まさに公開安全のための場所ということなんで、本当に、うっつきつけだったわけなんですね。戦艦大和にね、その、御船を祀るというね、万葉集会費ね、大和神社境内で建立されていますという、いうことですね。で、昭和16年、大和神社を描いた、堂本印象画伯作、戦艦大和守護神は、戦艦大和の館長室に掲げられていましたということでね、この大和神社を書いてるとか、それがね、ここに書いてありますね。広島県江田島市の海上自衛隊第一実科学校教育参考官所蔵となってますけど、ここね、うちのチャンネル行ってますから、見てみてください。概要欄に貼っときますんでね。この教育参考官の中は、写真撮影ができないんですけど、他の場所はね、いろいろ撮影ができます。それこそ戦艦大和の主砲なんてのもね、出てます。多分主砲と同じぐらいの大きさあるんちゃうかな。ということでね、すごく、ありますけど、そろそろ行ったことありますよと。で、見てきました、このね、すごく立派なやつですよ。はい。で、ただね、結構ね、このね、大和守護神のね、このね、に、たどり着くまでが大変ですんで、結構明治のね、幕末維新からのね、こう、日本海軍のね、ゆかりがずらーっとありますんでね、勝海舟からこう始まってずーっとありますんでね、すごい見応えがあるんですけど、時間制限がありますんでね、実は見るのに、なかなか大変です。はい。それはまた置いといての配達をして、で、隣の送迎車に、また最後と共にした巡視車、2736は柱ね、御霊が祀られています。ということで、ね、こちらの方に御霊が祀られているんです。はい。ということで、それ、ということです。あとでちょっとまたお参りさせていただきましょう。ね。で、戦艦大和の長さは、実はここなんですよね。最後に。戦艦大和の長さは、実は大和神社の参道とほぼ同じ270メートルで、幅は参道の約5倍。まあ、幅は、もっと、今ね、映しとった参道、またこの後歩きますけどね、この270メートル。あれ多分で270メートルと言われて本当になりますけど、さっきの森から端から端ですからね。そう考えるとすごい長い大きさが、ちょっと、ちょうどね、船をね、外から見るとでかいじゃないですか。この前護衛艦の蚊がね、見てきた時すごく大きかったじゃないですか、横から撮ったら。ね。スケールで、まあさらに高さもでかいのが、森の端の感じまであったってことですかね。それはそんでもないでかさだったんだと思います。さて、お守りも買ってきましたんでね。また別のリスナーさんですけどね。そう。ちょうどね、カンコレ好きのね、今イベントで絶賛、攻略中のやつでですね。ちょうどね、ちょっとね、交通事故やら、ちょっとね、あった、方がおりましたんでね。ちょうどね、戦艦大和のね、交通安全のね、お守りがありますんでね。これでね、大丈夫でしょうということでね、ちょっと、やつにやりましょうということでございますね、視聴者さんがね。素晴らしいですね、本当に視聴者様にいろいろと、ね、こんなことをする。リアルのやつしかできませんけどね、リアルに人が集まってきた時にね、これとか言っても、ちょっと、ね、それは無理なんですし、難しいというか、不可能に近いことなんですけど、うん。ね。よいしょ。